こんにちは、ひろじーです。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。今私は、ぐるっと九十周遊道路の、ウツボ温泉入り口あたりにいます。車窓から見える、すすきの白穂の美しさに目を奪われ、思わず、道路脇に車を止め、動画を撮っています。今日は、今回の旅の最終日になります。これから、ぐるっと九十周遊道路に別れを告げ、泉グリーン道路を経て、長者原に向かいます。雲一つない秋空の下、大自然の懐に目いっぱい抱かれてこようと思います。私は今、山並ハイウェイの長者原交差点にいます。駐車場には、想像していた以上の車が駐車しています。車から降り立つ人たちは、ほとんどが登山の身支度をしています。登山される方が多いようですね。ここ長者原ビジターセンターは、阿蘇九十国立公園の九十地域を紹介する博物展示施設です。ここを起点に、3コースの自然研究路も整備されており、ラムサール条約にも登録されている、蓼原湿原を散策することができます。館内では、九十の歴史や、自然の様子などを展示しています。私も、蓼原湿原を散策する前に、少し勉強していこうと思います。受付では、自然解説員に、九十登山や自然について説明してもらえます。蓼原湿原を見渡せる展望室です。ゆっくり景色を眺めながらの休憩も良いですね。出入り口のあるこの場所は、2階になるのですが、ここでは、草原や森、そして山岳といった、九十の自然を紹介しています。部屋の中央には、吹き抜けがあり、大きな写真が飾られています。1階の展示室に向かいます。踊り場になりますが、蓼原湿原の四季折々の草花が展示されてます。階段を降りたところに、キッズコーナーがあり、その先が事務所のようです。1階の九十の歴史と自然の展示エリアです。火山の噴出物が何万年もの間に堆積されてきた歴史や、噴出物が展示されています。蓼原湿原の土壌サンプル。長い年月を経て、堆積されてきた土壌の層が、はっきり見えますね。吹き抜け部分の床には、宇宙から見た、阿蘇九十国立公園の衛星写真が展示されています。
湿原に飛来するオオルリシジミや他の蝶たち、ヒゴタイの解説がされています。ヒゴタイは絶滅危惧2類ですが、蓼原湿原にはかなりの数が開花します。カヤネズミが展示飼育されています。どこにいるのかな？じいじ、いるよ。ほらここ。これは湿原で育っている水苔ですね。見学を終えたら、ここから湿原の遊歩道に行けます。私は展示館側からではなく、こちらから蓼原湿原に向かいたいと思います。この犬は登山客について山に登ることで親しまれ、時に遭難の恐れのある人を救助したとも伝えられています。この石組みの後ろを流れる白水川が源流の一つとなり、筑後川になって日本海に注いでいるのですね。蓼原湿原には自然研究路として3つの散策コースがあります。白水川に架かる橋を渡って湿原内に入ります。今回私は3つのコースのうち蓼原湿原1周コースを行きます。約 1.5km。所要時間40分ぐらいの予定で回ります。階段を登り切ったところに木でできた遊歩道があります。湿原内の木道は平坦なので、小さなお子さんでも無理なく歩けると思います。すすきの白ほど青い空、遠く霞む山、絵になる景色ですね。すすきの深い茂みの中、こんな舗装の道もあります。すすき原の中に小さな谷となり、小川が流れています。見渡す限りすすき原。遮るものはほとんどありません。じいじ、ちょっと来て。魚がいっぱいいるよ。ほんとだね。いっぱいいるね。何のお魚？なんだろうね。メダカさんかな？ヤマメの赤ちゃんかもね。お魚さん、鳥さん、食べないかな？大丈夫だと思うよ。草がいっぱいあるから、隠れることできるからね。陽光がすすきの方を白く輝かせ、風で波のように揺らいでいます。ご婦人方がベンチで一休みしています。木道の要所要所にこのようなベンチがしつらえられています。歩き始めて30分、
私もここで山並みを見ながら一休みします。ビジターセンターの近くまで来ました。あと少しで湿原を一周します。橋の下は昔の川の跡で水が流れていません。湿原を流れる川により湿原の姿が変わってゆくのがわかりますね。草小摘み。冬の間の牛の餌や敷き藁として草を買って積み上げたものだそうです。蓼の木。蓼食う虫も好き好きの語源の木ですね。香辛料として今も割烹などでは使われてますよね。この橋を渡ると湿原一周も終わりとなります。短い時間でしたが、大自然を満喫できたような気がします。いつの日にか、今回のような軽装ではなく、しっかり身支度を整えて、棒がつる湿原の方まで足を伸ばしたいですね。その日のために、体が衰えないよう鍛えます。車内で、軽い食事を済ませ、喉も潤したので帰路に着きます。山並ハイウェイを経由して、九重 IC に向かいますが、まだ少し時間が早いので、寄れるところがあったら寄ってみます。今日は水曜日なので、高級のところが多いと思います。山並牧場と九十自然動物園を調べてみました。九十自然動物園が営業していました。こちらによります。入場ゲートでチケットを購入します。スタッフの方が車まで来てドライブスルーで購入できました。入場料金は大人1人1000円、子供1人500円です。こちらの施設では動物園の他にキャンプサイトやカフェなども併設されていますが、今日はカフェはお休みでした。九十自然動物園では、人に慣れた草食動物を一部放し飼いにしていて、動物に直接触れたり、餌をあげたりしながら園内を回れます。
駐車場に着きましたが、車が止まっていません。平日のせいなのか、コロナの影響なのか、寂しいですね。園内に入ると、早速ヤギが目に入ってきました。園内にお客さんの姿はないので、案内看板に沿って回ってみます。落ちているものを食べているヤギの親子がいますが、移動し始めました。ちょうど餌の時間のようで、軽トラの周りにヤギが集まっています。こうして見ると、緩やかではありますが、場内はかなり起伏があります。黒豚が餌を漁ってます。羊たちは餌を持ってきた飼育員さんの周りに集まってしまいます。檻の外のヤギたちはこぼれた餌を食べるのに必死です。ポニーの檻にやってきました。ヤギたちは相変わらず軽トラを追いかけています。ラマが1頭、檻の外にいます。当選星しないでね。後ろ通るけど、蹴らないでね。小高いところに展望台が作られています。入り口近くまでやってきましたが、矢印は下へ行くよう指してます。矢印通りに坂道を下って行きます。ところで、この動物園にはニホンジカや白い鹿がいることになっていますが、今まで見かけていません。どこにいるのだろう。やっと遊んでくれるヤギさんがいました。餌ちょうだいって覗いてるけど、今日は餌売ってなかったからごめんね。飛べない鳥、エミューです。お腹の大きなヤギさんがいる。ほんとだね。もうじきお母さんになるんだね。管理棟まで戻ってきました。平日とはいえ、とても寂しい園内でした。事務所で聞いた話ですが、週末や夏休みなどは、ファミリーで賑わうそうです。秋も深まり、旅するには良い季節となりました。これからもあちらこちら行ってみたいと思っています。今回も最後までご視聴いただき、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。